誠、ここに座り。父ちゃんが死んで初めての盆や。父ちゃんいなくなって寂しくねえか？でもね。なんで寂しくねえ？母ちゃん行くから寂しくね。母ちゃんと二人仲良く暮らしていくべな。誠、もっとこっちさよれ。おめえと母ちゃんには血のつながりはね。おめえには本当の母ちゃんがいて、5つの時あの世に行っちまったんだな。誠、渡すんこときれいじゃねえよな。おめえこそこそとしょっちゅうせんずりこいてんな。そんなことしてね。母ちゃんな、父ちゃんに死なれて寂しいんや。おめえがいるだけで慰めになる。誠、母ちゃんのこと好きか？なんや日が経つにつれ男っぽくなっていくのう、誠。